明けましておめでとうございます。新之助でございます。7月7日ですよ、パチスロ業界にとって、パチンコ業界にとって7月7日はもうまさに正月ということでね。えキングオブキングス高槻店、パチスロが600台のお店なんですけれどもね、番号が403番ということで並び順入場になってしまったんですよ。でこの403番っていう並び順ですから600台しかないですからね、どうするんでしょう今回の新打ちはというところでございます。ですんでね、打つ台もちょっと決まってないです。絆とか打ちたいですけどね、あと番長とかこれは多分宝くじ当たるより難しいんじゃないかなっていうね、新しいところ。テラフォーマーズ、あれ打ちたかったよね。テラフォーマーズとかね、打てないよねっていうところで、何を打つのかっていうところは新打ちには珍しくですね、出たとこ勝負でいきたいと思いますので、はい、よろしくお付き合いのほどお願いしたいと思います。下手したらパチンコもあるかもよ。いや本当あるかもよ。お願いしたいと思います。新打ち行ってみましょう。どうかな。おお、いったじゃん、空いてるって。こんなの待つに 8? 待つに 8? 待つに 8? はい、新之助の新打ちということで、今回は日本伝その最後、日本伝ザラストを見ていきたいと思います。400万で入場しましたけど、日本で20台あるうちの10台以上が空いてるというところで、もうこれがもう新規準仕様と言われている機種の現実でしょうね。はい、絆ハーデス、凱旋、番長、窓マギ、その辺の主要機種は全部埋まってましたね。で、その新規準は空いてるという状況ですね。さあ、日本伝ですけども、打ち方から確認していきましょうね。左リールにバーを狙う打ち方で OK。 右リールスイカ取り戻しがないんで、左リールと打ってスイカが展開した時は中リールにスイカを狙うというような打ち方です。で新基準機ですから、通常時はここから打ってもいいですね。中から止めてもよし、右から止めてもよし、押し順ベルを押し順ガッチすれば9枚の払い出しのベルが受けられますので、野生の勘を駆使してますね。でポイントは約80分の1で成立するチャンス目、チャンスリプレイと呼ばれているものですね。これを引くとチャンスの両腕のチャンスを言えば合格率演出ですけども、今日は違法ラッシュの入り口であるチャンスゾーンの抽選、これがチャンスで引いた時に行われます。で高設定ほど当たりやすく、低設定ほど当たりにくい。で一応内部状態が昼、夕方、夜っていう区分けの作成の場所です。ちょうどステージの液晶ステージ、これ今昼間ですよね。で夕方っぽくなれば夕方だし、夜っぽくなれば夜だし、昼、夕方、夜によってチャンスゾーンの当選率が変化していくという仕組みになります。でその昼、夕方、夜の状態は何で移行するのって言ったら、共通ベルとスイカ、チェリー、これらで状態移行調整が行われるという感じになります。これがチャンス目ですね。内部的にはこれリプレイのランプがついているのでリプレイになります。はい、でこの後大体そうですね、最大で15ゲームぐらいの全長経由した後にチャンスを当選している場合はチャンスに入るという感じになっています。
チャンスは当たってたよってこともあるんで、まあ15ゲームくらいは諦め禁物という感じになってますね。で、ヒロガイケのチャンスの当選率ですけども、設定1でだいたい 33%。 当たりました。これがチャンスゾーンになってます。で、設定6で 55% ぐらいになってますので、さっきのヒルチャンス目が 55% を引いたのか 33%、 まあいずれにせよ一発目でツボなんですよ、最先ですね。で、秘宝チャンスと呼ばれているチャンスゾーンはドラゴンバトルと高確率の2種類があります。高設定ほど高確率のクリアが高く、これが要は低設定で、ドラゴンバトル3ゲーム間継続で、レア役チャンスを引けば確定。リプレイ引いた時の確か 25% だったかな、引いてる限りはちょっとノーチャンスに近いから。で、今ベル揃ってるんですけども、ベルのうちの一部がオスサラリーマンバージョンのオスベルみたいに、ここでピキンピキューンって言えばチャンスベルって言われてる364分の1かなんかのやつなんですよ。あ、ピキューンって言いましたよ。だからこれ要はチャンスベルってことです。ドラゴンバトル中のチャンスベルは ART 確定ですよ、ね、で当たったっていう。最速いい更新2本55ゲームで、ヒーローザラストのヒーローラッシュは特化ゾーンスタートになります。枚数上乗せのと、ちょっと待って、これ保留がめっちゃいいんだけど、見てこれ、ほらほらね、はい、で最低5ゲームは絶対継続します。ただちょっと熱いんでここ黙ります。枚数ね、20枚、はい、ちょっと強いのが2つ並んでる。熱い、ちょっと写真撮りたいぐらい、写真撮りたいぐらい、ていうか撮る、本当なんかあるよ今日、これちょっとなんかある、神の声だよ。いくよ、押すよ、チャンスだ、いらない、次なの、次なの、いらない、よし、何が、あれ今日ちょっとなんかあるよ、なんかあるよ。枚数なんで割る算すれば要は100ゲーム乗っかったような勝ちですよ。あれちょっと、え、ほんまに、プレイチャンスの時は長押しするとここのプレイランプが光る場合があるんで、あれは光らないんで弱いですね。まあ100枚だったら楽です。あー楽だな、だよな。はい、で保証ゲームが終わりましたので、この後はマイゲーム、このハテナ、ビックリマークハテナがの時に要は終了抽選が行われます。ハテナの継続期待度は 50% で、押し順ベル以外を引けば継続確定です。これ 50%、 はい、まあ十分でしょう。で、枚数上乗せの特化ゾーンが終わると、こうやって必ずエピソードが流れます。でこのエピソードの最中にモーデンのマスコットキャラクターであるベカンコですね、ベカンコが出ると ART 終わった後の伝説モードの期待度が上がるっていうことになってますから、このエピソード中はまあ、ベカンコ探すよみたいな、そういうゲームところ、敵なしの最強タッグ、はい、スペックと内部的な紹介が、まあ、50%で上がるのかな、で紹介が上がれば
発をね当たりやすくなる。これがペナルト。このロボ兵が出た時にちゃんと触るとなんか喋りますね。普段慣れない人にが出た場合っていうのは内部的に、状態がいいっていうことですね。おっと、一応チェリーがただのチェリーとチャンスチェリー2つあって、こうなればチャンスチェリー、どういうことかっていうと内部的にリプレイなんですよ。この形を覚えておけば大丈夫です。ボーナスボーナスチェリー、これリプレイですか。この時にだいたい8分の1だったかな、枚数が乗せる特化ゾーンの抽選をしている。通常のこのステージだとほぼ当たらないと思っててもいいぐらいですね。いつも過去に僕3回しか打ったことないんですけど、 AT 中に特化ゾーン入ってるのは2回しかないです。それぐらい入る、勝敗は1勝2敗はい。で、AT は最初に決めた枚数を払い出すと、まあ、終わりますね。これで1回終わります。終わったときは必ずピラニット触って、まあ、画面をやると。で、男の子、この子出た場合はラッシュ、奇数シサ、女の子レオナ姫出た場合は偶数シサ、チャーリーだったら高設定シサで、確定系の演出もありますよね、はい。で、AT 終わると必ずじゃない、ごめん、高設定ほど伝説モードに移行しやすい。伝説モードって何って言ったら、要はチャンスゾーンが来やすい状態だと。で、伝説モードはショート、ロング、あとチャンスを確定のロードって3つあって、もうまずはロードに行きます。6だったら 50% ぐらい、1だったら 25% ぐらいでこの後行きます。ですので、この後チャンスゾーンが何も引いてないのに出てきたら、とりあえずあ、高設定っぽいぞっていう話になる。どうやら AT 当たったけど伝説にはいかなかった模様、すなわちちょっと良くない状況ですね。あ、まだギリギリですよね、ギリギリ。やっと当たりそうな雰囲気、第一止めてもほら変わってないでしょ。これ当たんのよ。フリーマガジンジャンバリ関東版、皆さん見ていただいていますか。ジャンマリ .tv 全面協力のもと、プレイヤーがして得する楽しめる情報を配信中。ぜひお近くのホールでゲットしてくださいね。ねえ、次郎くん。めっちゃためになる。